お元気ですか、ボクシビでございます。今回はですね、キョロガチャ館のね、景品についてたこのガチャを紹介したいなと思います。で、キョロガチャ館のね、詳しい説明は、私のサブチャンネル僕の料理チャンネルの方で上げておりますのでね、そちらをご覧ください。それではね、早速紹介したいなと思います。まずはですね、こちらのね、黄緑色のガチャでございます。こちらはですね、こういったね、ガチャでございます。こちらはね、あのキョロちゃんのね、こういったバッジでございます。はい、続きましてね、こちらの青色のね、ガチャを紹介したいと思います。こちらはですね、シールですよね、こういったね、キョロちゃんシールでございます。はい、ね、キラキラしてね、彩りがいいと思います。はい、続きましてね、こちらのね、黄土色っていうのかね、これこちらをね、紹介したいなと思います。こちらはですね、これは、ペンダントなんとかね、よくこういうなんかあのバッグについてるね、あのチャックとかについてる、なんていうかイヤリングでもなくなんていうか、このバッジで、ごめんなさい、バッジじゃなくて、これなんていうのかちょっと名前がちょっとわからないのでね、詳しい説明ちょっとごめんなさいちょっと忘れました。はい、ね、続きましてね、こちらのね、オレンジの方を紹介したいなと思います。こっちのね、これはですね、なんて言うんでしょうかね、こちらね、これね、パズルなのかな、ちょっと分かりませんが、ね、そういうパズル系のものがね、当たりました。はい、あとでね、綺麗に並べたいと思いますのでね、ご了承ください。最後にこちらのね、黄色いのを紹介したいと思います。最後はね、こちらの、ちょっとプチプチ系のね、これはね、キーホルダーなのかな？こちらが当たりました。はい。で、最後に、ちょっと綺麗に、並べてみました。おもちゃとか、シールとかね、あとはバッチとかが、ついております。はい。今度ね、サブチャンネルの方で上げておりますので、ね、改めてね、よろしくお願いいたします。なおですね、このね、今日のガチャ館は、インテリアにも、例えばイベントの、なんか余興にもね、使えると思いますのでね、まだね、間に合いますので、ぜひね、チョコボール買って、金のエンゼルマーク1枚か、銀のエンゼルマーク5枚ね、集めて、ぜひ当ててください。はい、以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せいたします。ありがとうございました。